おじちゃんはね。ママどうしたの？ママポンポンが痛いんだって。だからおじちゃんと一緒に遊びましょう。いや。強くなりなさい息子。強くならないとママみたいになっちゃうわよ。 みつこちゃん、こんにちは。この子の名前もね、みつこちゃんって言うんだよ。かわいいでしょ。かわいくて面白いんだよ。ほら。はい、全部脱ぎ終わりました。今度はこっちのみつこちゃんの番です。はい、脱ぎ脱ぎちまちょうね。 誰も助けちゃくれない。人生なんてそういうもんよね。